石井和久、ロッテが1イニングごとに投手変えてくるから勝てなかった。貯金15、いやいや、そらまだまだやろ。23でも勝てんかったやんて。そんなんお前、くさ、ちゃんと覚えてて偉い。根に持っててかわよ、おじいちゃんトラウマやん。そんなもんお前、よぎりすぎとる。ウィリアムスまで持ってかれたんやって、未だにぼやいてるもんな。さすが阪神ファンの親玉。23と聞いただけで08年の貯金のことがすっと出てくる。ドン語り翻訳家も黒やで。よぎりまくってそう。そらよぎるよ、監督辞めたし。当事者だけによぎりまくっとるんやろな。オリンピックないからいけるやろ。付きあらば小次郎とする関西メディアをすぐ制するのは名勝感あるわ。あの時と違って阪神は投手陣が鉄壁、巨人は中継ぎが好きだらけだから逆転する要素がない。あれやねん。ご視聴ありがとうございました。